緊張しながら入ってくる。低姿勢で。低姿勢ね。そこをね、兄さん飯ついてくださいよ、という言い方は、もう完全にこれ舐めてると。まあね。僕のことを、まあ、飯として思ってるやつの言い方ですよね。飯食わしてくださいよっていう、ね。あれです、もう野良猫の発想ですよね。もうそこ行ったら飯食えるわぐらいの。食えるわぐらいの感じでね。で、どういうことやと、この喋り方ちょっとおかしいなと。ね。で、まあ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 、みたいなこと言ったときに、ちょっと待ってくださいよ。またこれ逃げるんすか？めっちゃケチじゃないですか。テレビ以外でもケチなんですかみたいな、このノリみたいな感じで言ってきたんですよね。ね。関係性がないのにもかかわらず、ね、楽屋でノリでケチと平気で言えるなんて、こいつはどうかしてると。ね。これはもう復讐するしかないと。復讐。私思いまして、ね。ご飯